きによりいかんと申しがたく姉君にあんたそんなとこおらんと前行こうや行こうや行くよ。あらダメじゃねえらっしゃって。皆さんハローハローね。本当にこのところにあらわの生まれは元髪型なるも幼くして父母を失い家をば失い旅から旅にとさまよい歩く哀れな女性にて候。あなたを大事にするわけですね。いきますよ。このちょうど今日は声も裏返って足け心を授かりたればこれより我が名を滝夜叉姫と改めて下沢相馬の地へと立ち返りあまたの手下をばかり集め父政殿の恨み腹さんのそもそもこのところに現れたるは滝夜叉姫殿に仕え申す夜叉いかに滝夜叉よくぞ受けたまわれ。我こそは大家の
中将未熟になり今日という日は間違いなく神楽の歴史にとって新たな1ページとなります。同時に皆様にとっても思い出の一日となるよう願っています。戦に敗れしそのゆえに軍事勢力をおろそかに手わがりではめかいたるものなるや大したやそうですよ。
れなる沖なに女、姫を連れ嘆き悲しむは、いかなる次第にて候や。